いやー、その男とか女かでそう区別はもうしない方がいいぞ今。お前って誰？男？お前って誰？お前なんて言ってないよ。言ったよ。しないじゃないです。今はそういう男とか女とかという区別はしない方がいいよって言った。男だからこうだとか女だからこうだっていうのはもうそれはもう40年前のか50年前の人が使うことだな。そうだよ。今男だとか女と関係ないの。あなたところねえ、あなたはどっか女か？ちょっとやっぱり目が当たったぞ僕は。そうか。こっちからかな。パパパパパパパそうがないぞ。そうレバー。ん？レバー。6番ね。あ、もうやった？こういうのだろ。1、2、3、4、5がないじゃない。いけるかー。これね、後で貸してないけどね、ここにボールがついてるでしょ。これね、触ったりね、いじったりしちゃいけないの。これをね。すぐ取れちゃう。そう、すぐ取れちゃうからな。外れて。そう、壊れちゃう。だから使えなくなっちゃうからさ、これ後で貸してないけど、触っちゃダメだよ。どしら皆さん言えますか？3、はい。ドレミファソラシド。では声出して3、はい。ドシ、声聞こないよ。シラソファミレド。大切なことはお口をしっかりと動かすことです。いいですか？めめみめめめみめ。もう何度もやりましたけども、これでは歌は歌えません。あ、惜しい、それやった。こうガムだと一個何しゃらめよこれバカなまねよ。じゃあやってみようからね。ひげが取れる。ひげが取れたか。記念に持っていく。あ、持っていく。これ煎じて飲むとお利口さんになる。まあ仮にじゃあな、鼻くそつきのトッピングつけてきちゃう。おいしい？おいしい。本当に？あんたそういう趣味があったの？おいしい。あんたも？いつも。やめてください、そういう趣味。あんまり普通じゃない。おいしい。まあいいからいいから。でもね、昔ね、うちの高校生でね、うちの高校生。そういう高校生いたんだよ。女の子がいてね、消しゴムのカス使うでしょ、消しゴム使うでしょ、カスが出るでしょ、それをね、先生の目を盗んでね、こうやって集めてる。で僕聞いたの、お前それどうするんだって聞いた。先生、あの子はみんな持って帰りますって。分からんかな、まだ君たちのそういう気持ち分からない。はい、分かりました。で僕は聞いたの、お前あの子好きなの？僕だってね、やってる時あった。何が？僕やってる時あった。じゃあいくよ。声聞こえないじゃない、全然さん。はい。
待て。それは音楽の時はふさわしくない声です。じゃあそれは怒鳴る時の声です。そういうね、綺麗な声と綺麗な声は綺麗でない声があるの。ド出しからの3、はい。爆弾じゃないのこれは。ドお口を開けてレミファなんて綺麗だ。そう綺麗だ。綺麗だよ。あんまり綺麗じゃないぞ。その口岡部君の口見てこな。ああいう口にしなさいよ。あれ分かったか。いい口だ。ののところでにレお口を出せレお口を出せレあれこれレドお口うまいとない先生の口見てみろ。ドってかな。よしじゃあちょっとお口の練習させてあげる。いいか。声出すときはお口を動かして見えちゃったか。ちょっとねよしじゃあ行こうか。3はいじゃないの。3はいお口を出せ3はい山崎さん綺麗。あなたいい口してる。そういうのなさい。皆さん山崎さんによるんですよ。伊藤さんも綺麗だ。そうだ。こういう人は歌がうまいんですよ。綺麗な声してるんですよ。特に難しいのは「あ」の音。あーさんはいここの口の中を大きくしないとなるの。だからいろんなそういう歌い方をする人もいるの。おじいさんがやるのそのと。僕はおじいさんだけどそのことやらない。じいさんおじいさん。おじの君でかかっちゃダメよそんなの。さんはいそうフラッシュさんきれい。ちょっとよく見てるから先生みんなちゃんと口に詳しいから3はいきれい。どこもされてる3はいきれいだ。ちょっと皆さんこの人のちょっと見ながらやってていいところなんですいいか。きれいだ。あなたもきれいだ。そういうふうにお口をしっかり動かすのいいか。足元もきれいだ。だんだんきれいになったね。いいか。3はいおお勝君きれいになった。3はい森重君きれいだ。今度森重君見ててごらん。あの人もきれいに口が動くなったよ。いいか。3はいもっと動かして森重君3はいじゃあ長く出してみるよ。3はいあくびしたわね。恨みを買うわよ。あが難しい。誰今変な声出したの。ダメよそういう声はびっくりするから。まあじゃあみんな字読めるのか。ちょっと字のテストを先にしておこう。ね。じゃあこれ読んでおかな。あのね先生が読みなさいと言ったらしっかりと読みなさい。嫌なんて言っちゃダメでしょあなた。読んでごらん。やいだと。やいというのは悪い言葉だ。これ読んでごらん。じゃあ読めるのみんな。読めない。あら読めない。読める。
読める？違うよ、読めない。いや、読んでごらんよ。読んでごらんよ。読んでごらんよ。何？じゃあこれは？それじゃあちょっとこう歌を教えられないじゃない。読んでごらん。じゃあこれは？ああ、そういう感じを持たない方がいい。なんだって？なんて書いてある？これは？あ、これは青いだね。青い。じゃない。青い。青い。じゃない。青い。今のいい。青い。青い。青い。ね、最近の若い女の人はね、練習していくといいよ。青いって言ってるの。青い。いや、最近そういう人増えてきたのよ。だんだん日本変わってきた。5歳とか？6歳じゃないね、10歳から15歳ぐらいからそうなってくるね。いらっしゃいませ。お釣りは200円からね。でも、君たちまだ子供だからそういう話出しちゃダメよ。青い。青い。息を前に出しちゃうの。青い。でも取らない。青い。じゃない。のこと大事なんですよ、歌の時は。メガネ。これもね、ガを強くやるとね、メガネで汚いでしょ。そういうのはダメですよ。メガネ。鼻抜けたらいい、これは。メガネ。トンボ。お口をください。トンボ。先生に口見てみろ。トンボ。息を前に出して、トンボ。ギャーダメ。トンボ。お口をください。トンボ。あんた綺麗だね。あんた歌うまいよ。トンボ。そうそう、お口をください。トンボ。おふらさん綺麗だ。トンボ。水色。タツくんの声聞こえないね。水色。お口パクパクいくぞ。水色。綺麗だ。あんた綺麗だ。水色。うまい、この人。見てて、横から見るか。ちょっとみんなの方見てやってるな。水色。もっと動かしな。水色。動くでしょ。ああいうふうにやんなさい。うまい。じゃあいくぞ。水色。森下君の背中伸ばして。水色。今日は歌の勉強しますけどね、歌を歌う時はね、ここを伸ばすんですよ。これを曲げてるとね、こういう変な声になっちゃってね。わかるか。昔新潟県にこのおじちゃんがいたんですけどね。何ですか。これは汚い声だから、綺麗な声出す時はここを伸ばして、ここを伸ばすと水色。3、はい。水色。よし。でその前にちょっと音の勉強してから後で歌えるんですよ。はい。もう全口は聞きたくない。これは赤い音です。赤い音。おっぱい棒。もう一個どこ行ったよ。赤にしちゃったんですけど、僕ね。一個で我慢しなさい。あくびしちゃった。もう一個ハートある。あくびした？あくびした。許さないわよ。やっぱりこっち行こうか。じゃあ赤い音覚えてよ。赤い音、黄色の音、水色の音。色で答えてください。
どれを鳴らすか当てていただきましょう。いいね。見えちゃった。大当たり。じゃあ今度この色。何色？大当たり。何色？よくわかるね。俺は今度、じゃあ今度もうちょっと足してみよう。紫色の色とね。大当たり。見るんじゃないこれ、聞くの。これは俺聞くって言うんだよ、音は。見るって言うんじゃないんだよ。見える聞くの。何色？俺は当たり。みんな当たりじゃね。すごいね。ほらすごいね。全部でもわかる？全部でもわかるの？そう？じゃあこうやってやってちょっと腰痛いからじゃあみんなわかるの？はい。何色？だから何色？おお当てたな。じゃあ今度これ。何色？何？岡部君すごいねあんた。あの人全部音わかるぞ。ちょっと待って、岡部君がねすごい。ちょっとね2つ鳴らすから2つ当ててよ。いい？何色だ？そんな今鳴らしてないんだもんわからない。いくぞ。本当に？そんな覗こうな。何色と何色？赤と水色？当たってたらみんな拍手してあげてよ。おお当たり。みんなで叩いてあげてよ。才能発見。あんたは音楽家だ。よし、はい、そういうふうに音の勉強しますが、その前に歌を勉強しましょうね。いえあおうさん。はい。なんかあんまり好きな歌い方でね、そういう歌い方する人もいるけど、で音を流し、ごめんね、昨日バタバタしてましたけど、音を叩いていただきましょう。いいですか皆様。丸は手、×は机、パチンとすん、パチンとすんとすん、パチンとすんとすん、パチンパチンとすん。できますか？3、はい。パチンとすんとすん、パチンとすんとすん、パチンパチンとすん。ここでドスンと聞こえたよ。誰だろうな。いいか？3、いくよ。3、はい。パチンとすんとすん、パチンとすんとすん、パチンパチン。もうできた。よし。で余分叩かないぞ。いくぞ。今度これいくよ。3、はい。あんたまた今度鼻くそほじっておいしそうな鼻くそ。いいんだよいいんだよ。ほじっていいけど貯めといて後でな。先生後でもらうから。あ、メクソンも取っといて。それおいしそうなメクソだね。いくよ。いくよ。3、はい。ドスンから3、はい。ドスン、手出していいか？おいしくいくぞ。3、はい。ドスンパチンパチン、ドスンパチン、ドスンパチン。よし、これいっぱいあったんだけどね、いつも当ててよ。ああ、一人も今日は冷ますだけでした。じゃあいくぞ。パチンドスンですよ。3、はい。パチンドスンドスンドスン、パチンパチンドスンドスン、パチン。できましたね。じゃあ今度逆さまにしますよ。3。音楽の時はね、聴いてる人は楽しいの。でも演奏したり歌ってる人はね、ものすごい神経使うの。ヘトヘトに疲れちゃう。それぐらい神経使いますね。
だからみんな今日は歌を聴くんじゃなくて歌う方だから、もっと緊張していくよ。3、はい。余分にやらない。余分にやったのに音楽が壊れちゃうから。いいか、先生が言ってみせ、まだやんなさい、言ってない。いくぞいくぞ。3、はい。ドスンパチン、ドスンドスンパチンパチン、ドスンドスンドスンパチン。それやっちゃいけないの。やっちゃいけないの。いくぞ。3、あとでそのことやったらベル貸さないぞ。3、はい。ドスンパチン、ドスン、見てたぞ。3、はい。ドスンパチン、ドスンドスンパチンパチン、ドスンドスンドスンパチン。なんか乱れるね、この辺で。いいか、緊張して、もっと蚊取り線香よ。いいか、3、はい。やってない。手出して、3、はい。手を出してつけたたく、3、はい。ドスンパチン、ドスン。いいか、ごめんね、教えない。このバツの時はいいか、こっちつけたたく、一回やってみる。3、はい。で、丸はパチン、ドスンパチン、ドスンドスン。いくよ、間違いないよ。いいか、緊張の一瞬だぞ。間違いないよ。余分にやるなよ。3、はい。よーし、じゃあ今度これ。3、はい。普通はね、声出さない。し、いいね。送っといていくよ。3、はい。もう一回いくよ。3、はい。乱れたな、惜しかったな。じゃあ今度はここいくよ。緊張してよ。3、はい。できた。今の上手だった。じゃあ今度いくぞ。いいか、3、はい。これ早くいくよ。3、はい。もう早くいけるね。じゃあもっと早くいこうか。テンポ上げるよ。3、はい。乱れた。3、はい。きれいに揃わないとね、きれいな音楽にならないのよ。そこがまた難しいところでね。3、はい。まあいいかな。早くできるもん。もっと早くして。そこで歌ができます。トンボのメガネは水色メガネ、青いお空を飛んだから飛んだから。この歌知ってる？これは楽しい歌でしょうか、悲しい歌でしょうか？よし、楽しい歌です。皆さんはトンボさんです。今日はとっても天気がいい日です。青い空が見えます。そして皆さんはその青い空を楽しそうに飛んでいます。想像してごらん。そしたらね、水色メガネ。そう、目は水色になっていくんだね。いい？頭の中で想像するんだよ。みんなはトンボさんだぞ。楽しいんだぞ。空を飛んでるよ。いいか？そういう気持ちで歌うの。いいか？3、はい。トンボの目が、あんまり楽しそうじゃないね。もっとウキウキと楽しそうに。3、はい。トンボのメガネは水色メガネ、青いお空を飛んだから飛んだから。いろんな歌い方があります。幽霊先生の歌い方。トンボのメガネは水色メガネ。いい、この歌い方して。いいだね。そう。じゃあ青空むいさんの歌い方知ってる？青空むいさん。わかるんだよ。あ、そう。もう10年ぐらい前に亡くなったかな。やめろ、あの人難しいからな。ドン。でもこういう歌い方もね。トンボのメガネは水色メガネ。こういう歌い方いい？ダメ。じゃあ明るく楽しく軽やかに歌いましょう。3、はい。
トンボのもっとあと歌上げて楽しそうになんかお葬式みたい。3、はいトンお口を動かして3、はいトンボのメガネは水色メガネ青いお空を飛んだからそんな姿勢じゃ声出ないぞ。やってみてやるか。そんなそうだよ。もっと伸ばせ。ここ伸ばせあなたも。いいか。はい、カツくん背中伸ばして。胸を伸ばして。足を前引いて。トンボのさん、はい。トンボのメガネ。もっと明るくリズムつけてさん、はい。トンボのメガネは水色メガネだ。青いお空を飛んだから飛んだか。みんなはね青い空を飛んでるトンボさんなんだぞ。だったらそういう気持ちで歌わなきゃ。トンボのメガさん、はいトンボのメガネは水色メガネ青いお空を飛んだから飛んだからうまい。あんたたち上手ねだけど前で一人で歌ってみようと思う勇気のある人であげてください。お師匠お土産とかなんかくれるわけ。愛をあげる。一人で前で歌ってくれる人、勇気のある人、歌ってみようかなって思う人。最初に一人で愛知らないの。愛の歌歌ってあげるよ。いい。青空むいさんで愛の歌。愛愛愛愛愛愛愛お猿さんだよ。これ知ってる。あ、そう。愛を知ってる。でもなかなか恥ずかしい。全然愛には見えないが。恥ずかしい。愛？愛はもうちょっと悲しい歌だと思うんです。恥ずかしい。それは誰のです。先生の声じゃないもん。愛は悲しい歌？先生が。ねえ。分かってるじゃんお前。それ歌で。じゃあ教えてやるよ愛の歌を。ちゃんと先生やったようにやるよ。先生やったようにやるよ。まず手を組んでごらんこうして。やるよ。皆さんやってごらんよ。愛の歌教えてやるよ。ちゃんと先生が言ったらいいの。ひろしさん言ってごらん。どうして？諦めたらいいの？諦めたらいいの？言ってごらんさん。はい。いい鳥さん。はい。酒場で飲む酒はさん。はい。さん。はい。それが愛の歌。分かった？いや全然それ普通の歌だと思うよ。いやいいよ。トンボのメガネでいいからさ。一人で前で歌ってくれる人。伊藤さんってあげてくれてありがとう。いらっしゃい。この人歌うまいの。僕歌うわよ。おいここいこいこい。いや本当に上手。だってお口の形は違うもん。で今日ねみんなお家の人に聞いてからね。お口の人に聞こえるな。僕うまい。上手に歌ったら今日はあなたちゃん分かった？一番手あげたんだから。いくぞ。3、はい。トンボのメガネは水色メガネ青いお空を飛んだから飛んだからチャンプ誕生チャンプ誕生今日のチャンプ決定。何歌うの？よしじゃあ大西君よし今日のチャンプだぞ。まあまあ大西君にじゃあ大西君向こうもらって。じゃあ2番目とか3番目なしだ。ミラ2番目。いいよあんた青空うぐいさんの歌でも。ミラ富士山いいよ。じゃあいいか。よしトンボのメガネさん。はい。トンボのメガネは水色メガネ青いお空を飛んだかな飛んだかな。おいお前すごい上手だった。みんな手叩いてあげてください。
前であとどうしても歌いたい人、あと最後の。いらっしゃい。カツくん、手をしまった人ほど僕は歌ってる。そんな遠慮しなくていいから。歌いたい？よし。結構女の子が多い。女とか男は関係ないの。5グラムの違いなの分かるか？3、はい。トンボのメガネは水色メガネ、青いお空を飛んだから飛んだからお口見てたみんな。歌ったねあんた。よし。他に歌ってくれる人。じゃあ森下君、岡部君いらっしゃい。嫌だな。いや全員前いらっしゃい。嫌だ。ママのおっぱい飲んでる人はいい。それからパンツにうんちがついてる人もいいです。はい、前いらっしゃい。ママのおっぱい飲んでる人来るな。いらっしゃい。もう一回。いやみんないらっしゃいよ。フラッシャーもいらっしゃい。あんたついてるついてない。いやいや、もうついてるといいからもう臭くて。あ、口になった。なんでもいい。もう一回歌うんだ。あんた上手だったの。じゃあ伊藤さん歌うの。じゃあ発表会をします。じゃあ発表会しましょう。後ろで一人だけ聞いてるの辛いですよ。いいですか？はい、並んでくださいよ皆さん。いいよ。いらっしゃい。いらっしゃい。いらっしゃいませ。お菓子一つください。いらっしゃいませ。張本いらっしゃい。いらっしゃい。歌ってた人たち。いや全員全員。全員で。だからお母さんのおっぱいを飲んでる人はいいの歌わなくて。おっぱい前に飲んでる。あ、いらっしゃい。いらっしゃい。一回歌うとね、ほんと気荒くなってね、やみつきになるから。もう2回目。いらっしゃい、もしよし、岡部君もいらっしゃい。はい、皆さん。じゃあいいよ。あ、まあいいよ。お母さんのおっぱい飲んでしゃこなくても。もう私。いいよ、みんな言ってください。はい、どうぞ。ね、もうやだ。まあ、よし、じゃあこれでやっと全員並んでくれましたな。じゃあいいか、歌うぞ。その時にね、大事なことをいくつか教えよう。今言ったよね、体をこうやって曲げてるとじいちゃん声になっちゃうのよ。わかる？だからこうやって伸ばして、はい。胸を張って手を後ろで組んで、手をこうやって組んでごらん。手を組む。そうするとこの胸が伸びて、ここが伸びると綺麗な声が出ます。きれいすぎ。オッケー。はははは。はい、伸ばして。これは今言ったように楽しい歌。トンボさんが空を高くね、気持ちよく飛んでる。いいか？わかるか？トンボさん、はい。トンボの出返しが悪い。全部ね。トンボのポンと晴れるさん、はい。トンボのメガネは水色メガネ、もっと大きく。青いお空を飛んだから飛んだからいいか？もう一回工藤さん。トンだよ。全部じゃない。トンボのさん、はい。トンボのメガネは水色メガネ、青いお空を飛んだからこっち見て。飛んだいいか？もう一回行くぞ。お口ください。みんなトンボさんだぞ。青い空飛んでんだぞ。3、はい。トンボのメガネは水色メガネ、何の目か。青いお空を飛んだから飛んだからではこれからお母さんたちに歌ってあげよう。いいか？バーンバーンで頭を下げる。いいか？バーンバーン。では歌います。ビートアウト。上手になったらみんなでアクトタワーで歌おう。アクトいいな。大ホールでいくぞ。ほらほらしない。口を動かすんだぞ。いいかな。お母さんたち聞いてるからしっかり歌うんだぞ。いいな。お口を動かせよ。明るく楽しく。いいな。3、はい。トンボのメガネは水色メガ
じゃあこれ貸してあるけどね、ここ触らないな。よし、じゃあ持っときゃいろんな持ち方ありますけども。それじゃあ1番これ貸してあげる。2番どこ行って。じゃあ1番ね。2番何でもいいよ。4番2番かな。何でもいいよ。じゃあ2番それ。2番、3番、4番1番、2番、3番、5番、6番、OK、5番いいよ。5番何でもいいよ。何でもいいよ、それは。5番、あなた5番貸してるから。順番っていうの6番、7番は使わない。2番じゃあ貸してあげる。2番、8番、7番。あなた8番。9番に見えるこれ。9番に見える。あなた4番はないの。8番。じゃああなた5番ね。あなた5番よ。じゃああなたが8番。じゃあ鳴らし方で説明しますが、こうやって持ってから相当音が大きく出るから。そして先ほど言いましたように、いいですか？このボールは触らない。いいな。それで振ってみてごらん。では3番見るか。じゃあ先生は3番いるかな。じゃあ先生がこれから番号を言いますので、いいか？自分の番でないとか鳴らしちゃダメ。いいね。音楽壊れる。一回持ってごらん。触らない。上向けて。はい。いきますよ。いきますよ。一切音です。じゃあいくよ。1対1番の下のラストいいね。3、はい。3番、2番、1番、2番、3、3、5、5、6、5、5、8、8、8、6、5、6、5、5、3、3。だ、3番って取らないじゃない。2、3番って全部取る。2、1、2。僕は一応指揮者だもんで。見えない。じゃあ行くぞ。いいか？いくよ。3、はい。1、1、3、3。3番弱い。もう一回3、はい。1、1、3、3。3のってこれ誰さん？ごめんなさい。はい？僕だって。誰だよな。じゃあ行くよ。3、はい。1、3、3、2、2、1、2、3、3。5番誰だ？ 5 番誰？はい。おい、じゃあちゃんと鳴らしてくれるサイズんだね。うわ、もう一回。音を出さなきゃいけない。3、はい。1、1、3、3、2、2、1、2、3、3、5、5、6、5、5。8、8、8、6、5、6、5、5、3、3、2、1、2、3、5、6、5、8、8、8、8、6みたいな。見えない。見えない？じゃあ一回覚えろ。いくぞ。いくぞ。他の手鳴らさない。いいか？いきますよ。最悪それは。楽器とスンと落としたらもうおしまいだぞ。3、はい。1、1、3、3、2、2、1。誰もドスンってやってる人は指揮者にそれ見つかるとね、ゲラーって言われると。いいな、3、はい。1、1、3、3。結構3分ですぐ鳴らしてやめかけ3、はい。1、1、3、3、2、2、1、2、3、3、5、5、6、5、5、8、8、8、6、5、6、
よし。じゃあ一つずつ交代しましょう。じゃああなたのをこの人にあげて、で2であ番なたのをこの人にあげて、あなたそれ向こうのもの。それで、そう。で、あなたのをこっちに回して、番号が変わりますよ、今度は。で、山崎さんの、いや、そうじゃないでしょ。あなたはこっち、これ、あなたはこっち行って、あなたはこう。自分の番号覚えてくださいよ。じゃあ書いておいて。岡部君と森島君書いてよ。よし、じゃあ行くよ。じゃあ今度番号変わりましたから、番号をよく確認してくださいよ。3番ですね。じゃあ行きますよ。1、1、いくよ。今度1番誰？今度あんた1番だからな、大事だぞ。いない？こう持って。じゃあ書いてやるか。それじゃならない。そんな、こうやってやる、四国80、80回るときに上がってくると思うけど、その時はこうやってやるの。ちょっとやってから。一つ積んではふるさとの。二つ積んでは地のために。行くぞ。先生もそろそろ行きますかな。行くよ。1、行くぞ。3、はい。1、1、3、3、2、2、1、2、3、3、5、5、6、5、5。変な音入ったぞ。8、8、8、6、5、6、5、5。3、3、2、1、2、3、5、6、5。今の上手でしたね。今のいい。じゃあ行くよ。もう一回行くよ。いいか、3、はい。1、1、3、3、2、2、1、2、3、3、5、5、6、5、5。8、8、8、6、5、6、きれい。5、5、3、3、2、1、2、3、5、6、5。はい、難しかったね。そうだった。じゃあまたもう一回交代して、また番号変わるよ。そう。それ向こうにください。いい？いい？じゃあ番号覚えてくださいよ。番号覚えたかな？番号覚えた？3番、大丈夫だぞ。行くぞ。行くよ。3、誰だ音出したやつは。そうだよ、しっかり持って音を出さないようにこう持って行くよ。3、はい。6は誰ですか？6番注意してよ。6番いない？番号見てごらん。いる。誰だ6？君かね。いくよ。6注意していくぞ。3、はい。ああ、目の音入った。もう一回ね。3、はい。変な音入ったぞ。6。3、5、6。やります。今日は徹夜でやります。3、はい。1、1、3、3、2、2、1、2、3、3、5、5、6、
じゃあ今日最後の演奏会です。またお母さんたちに聞いてもらいますから鳴らさない。余分なところで鳴らさないの。いいな。いくよ。ではお母さん演奏会をやります。谷本君もっと準備して。いくよ。うん、4か。どれ何と見せるの？何番になってる？いいよ。じゃあ行きますよ。橋本君何番だそれ？橋本君何番になってる？よし。じゃあ2番だぞ。山崎さん2番だぞ。3、はい。6番。